まずはですね、よくニュースでは出てくるものですが、they suggested that と、入ったときに、まずこの動詞が、提案要求命令を表す、動詞というのでよく知られて、おります。そうするとですね、これで提案とか要求とか命令を表す動詞のざっと説ですね。このざっと説の中の動詞の種類を、よく問われます。提案要求形の動詞の中では、そう、She took care of herself なのか、She should take care of herself なのかっていうのがよく問われますね。で、ここはですね、提案要求を表す動詞の中ではですね、基本、まず、この should を使っていきますよっていうのが、ポイントになっていきまして、さあ、そしてですね、もう一個文法事項では大事なのが、こいつが省略をされますよというふうに、よく問題では出てきます。なので、さあ、そうすると、ここ、時制の一致、三人称、こいつが、まず影響を受けないということで、ここがですね、まず V 原形を取りますよっていうのが、品質のね、文法事項ですよね。ここは V 原形を取りますよと。なので、took とかっていうのはもう時制とかも関係なく、基本 should プラス V 原形、もしくは V 原形が回答になりますよっていうのが、よく出てくるところでしたね。じゃあそうするとですね、こういった問題どうでしょうか。Her remarks suggested that を、これ suggest があるぞと、いうふうに入って、いくんですけれども、このじゃあざっと説の中っていうのは、もちろん、この形どうなるかというところなんですけれども、さあ、正解はですね、今回は、こちらですね、was、should be というふうには、これ、なりません。なりません。さあ、なんででしょう。さあ、suggest の意味合いなんですが、もちろん、提案をするとかっていうのが、あるんですけれども、her remarks、彼女の口調とか、彼女が言ったことには、と。その発言ですよね。この発言。なので、彼女の発言が、これ、提案要求をしているのかっていう話で、命令をしているのかっていう話で、実際にやっぱりそうじゃないですよね。こちらはですね、意味合いとしては、示すという、意味合いなんですよね。なので、her remarks suggested の suggest の意味合いをちょっと考えないと、この問題外れてしまいます。もちろん、要求であれば、とか、提案であれば、になりますよと。でもですね、今回の意味合いは提案ではなく、示しているということなので、シンプルにですね、時制は直接法になりまして、いつも使ってる時制を使ってくださいねっていうのが、この中での問題になりますので、正解は She was angry ですね。なので、訳としては彼女の発言によるとね、彼女は怒っているんじゃないかというふうにね、訳を出していきますよと。ではね、続いてですね、同じ単元になるんですけれども、続いては、it is 形容詞という時に、ここですね、必要とか当然というね、意味合いですね。で、この必要当然っていう時に、まずはですね、この、ざっと説中が同じように、主語を使っていくという、パターンが、あるんですけれども、ですね、これ、実際にはね、これ使っていくかどうかっていうのが、結構ですね、読解とかを読んでると、なんか、あれと、it is natural って入ったのに、必ずこの、should think とかになっていないぞ、と、いうことで、例えば普通に think を使われている、パターンっていうのも、ありますよ、と、いうことなんですけれども、これは、やっぱり提案とか要求の動詞とは、少し、ちょっと違うんですね。で、何がじゃあどう違うのかっていうと、It is natural that Alex thinks so というふうに考えた場合。結局 thinks っていうのは直接和語なので、現実的にもそう考えちゃってるよっていう、内容に対して。やっぱりこれからね、そう考えてしまうのは無理がないというところで、これ2パターンに分かれていくんですね。なので、ですね、ここの、should think で言った場合っていうのは、その仮定法なので、そうすると、仮定法っていうのは、実際にまだ考えておりませんよっていう内容に対して、直接法っていうのは、実際にそうだということが、言えると、いうことなので、これ、実際にはね、この必要当然が、来たからといって、必ずしも、そういう問題に、これ、主語が、来るっていうのも、限らないっていうのはね、内容上ちょっと覚えておきたいですね。じゃあ、そうすると、例えば、じゃあ、下の例文行きましょう。It is natural that。これも、It is natural that というふうに、入っていくんですけれども、
ナチュラルリンギスティックミューテーションズ、これアーなのかシュドなのか、ちょっとね微妙なところだなというところなんですが、その自然の言語の変化、変異っていうのは、まあ、避けられないんだというところで、こう入っていきます。じゃあ、これ問題として、まあ、来ることは、まあ、ほとんどないとは思うんですけれども、実際はですね、やっぱりまあ、こっちが圧倒的に多いですね。というのも、自然の言語変化っていうのは、やっぱり内容上はもう起こっていることなんですね。なので、すでに起こっていることっていうのが、やっぱり一つの、決定打になっていき、これから起こるかもしれないみたいな内容になるんですね。なので、さすがにまあ、これはないだろうと。だから、上のものっていうのは、すでに起こっていることっていうので、まあ、考えてもらえるといいと思います。で、仮定法っていうのは、まだ起こってない、これから、これから起こるという、まあ、内容で、こう入っていきます。なので、まあ、必要とか当然とかっていう、その形容詞に関しても、まず入試問題でね、この形をまあ、見たら、この形をまあ見たらですね、必要とか当然の形容詞だなぁというふうに思ってください。もちろんなんかいつも使うインポータントとかね、重要だとか、まあそれ必要形の形容詞になるんですけれども、まあそういったところもね、このざっと説の中でこの主語を入れていくっていう問題がまあ出てくるんですけれども、文法問題で出たらおそらくこれを聞くような問題が、圧倒的に多いというふうになりますん で, で、ちょっと迷ったらですね、内容上ですね、直接法と仮定法で、すでに起こっているかとか、まだ起こってないぞっていう内容の判別をつけてもらえるといいと思います。ということで、まあ、提案要求形の動詞と、そしてですね、必要当然の形容詞っていうところの、ワンポイントを、お伝えしてましたので、これからの学習に役立ててください。